どうもこんばんは。3月4日金曜日夜9時を回りました。リビドタイムの時間です。はい。ということでですね、今年もあっという間に、本当に超あっという間に2ヶ月が終わってしまいまして、年を取れば取るほど、時の流れは早くなると言いますけれども、本当にやばいですね、って毎年言っております。はい。このまま行くと、もう3年後ぐらいにはですね、もう一晩寝たら、お正月から一気に大晦日と、そんなことにね、なっているそうな、ドキドキ感を、ね、最近抱えて生きております、遠くのものと一緒に近くのものも見えなくなって非常に悩みの種であります。どうも皆様こんばんは、アイゼンでございます。はい、ということでですね、はい、今週もまた、先週そう、久しぶりに、今年はなんかゲストの方に登場していただくことが多かったんですけども、先週相当久しぶりにですね、ヒロポンやら、小野さんやらが、戻ってまいりましたけども、今週もまた、はい、ゲスト様でございます。はい、ゲスト様といってもですね、リビドタイム、もうほぼ準レギュラー。はい、今2ヶ月に一遍ぐらいかな。こう、そろそろ1ヶ月に一遍ぐらい。はい。そのうち、勝手にいつの間にか曲が違うのになんでアシスタントみたいな。で、アシスタント言ってるかそもそももう逆にお願いしますみたいな感じになってしまうのではないかという、この方です。FM 大学でパーソナリティを務めております、日向さんです。よろしくお願いします。お願いします。ちょっと間を開けてみました。はい、ためてきましたね。はい。いやーね、はい、うん、そんな感じでございますよ。早いね。早いですね。うん、いやー、あっという間だわ。本当だよ。私今年登場するの早い感じがするぞ。そうね。1月に1回出ていただいて。うんうん、今、3月だけど上旬。はいはいはい。あ、うん、そうですね。よし、うん、よし、これはいいぞ。このままどんどん感覚が。狭まって。いいよ、別にいいよ。いいよ、全然構わない、私は。いやーね、わからない、うん。そういうことになってしまうのではないかと、ね、うん。はい、よろしくお願いします。はい、お願いします。乗っ取るぞ。乗っ取られるぞ。いやーねー、今年2ヶ月終わっちゃいましたからね。早いね。ですね。1日多いんだよ、でも。あー、確かにね。うん、うるう年だから。確かに。ね、そうだ。そうだ。うるう年、4年に1回。そう。ねー。にもかかわらず、一瞬だからね。まあね。うん、まあ、1日多くてもあんま変わんないですけどね。うん、確かにね。そう。1日だもんね。あー、そうか。2ヶ月、1年の6分の1ですから。うん。結構ですよ、6分の1って。そうだよね、うんうん、何してたこの2ヶ月間。悩んでる。だってね、もうね、うん、昨日何食べたかもよく思い出せないっていう、ね、いや、それはまずいよ。さすがにそれはまずいじゃない。まずいかな。まずいと思うよ、この年では。あ、うん、最近本当ね、自分の記憶に自信が持てないですね。まずいよ。まずいかな、うん。何か対策を考えた方がいいと思うな。どうしましょう。何したらいいんですか。よくね、今、うん、テレビの CM なんかでもね、うん、コマーシャルしてこれ言っていいのか。何うんと、まあね、テレビの画面の中に、うん、はいはいはい、こういう丸い絵がね、うんうんうん、いくつかこう書いてあるの。はいはいはい。で、一瞬パッと見で、うん、この丸い形をしている図形は何個ありますか、うん、っていう質問がされてるの。はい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 、うん、で、それは、うん、実は、うん、認知症の問題っていうね、瞬時に回答できるかどうかっていう、はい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 、そういう認知症の、うん、なんか問題、質問らしいのよ。へー、CM?CM で、まあ、保険屋さんの CM なんだけども。うん、なるほどね、うん。うん。だからよくあるゲームとかで、うん、DS とかあるでしょ。ああいうので、うん、うちの甥っ子がやってたんだけども、川島教授のなんたらかんたらみたいな。ああ、はいはいはい、はい、うん。ああいうゲームあったでしょ。あ、うんうん、あります。ああいうのね、やった方がいいと思う。ああ。頭の体操ってやつね。ああ、なるほどね。うん、いやね、もともと僕そういうのすごい大好きなんですよ。うん、ああ、そう。そう。うん。そう、すごい好きなの。じゃあ好きなんだけど、うん、もう全然最近もう全く見てもいない。やってもいない。からね、そうそうだな、うん、そうね。じゃあもう、そういうゲームソフトじゃなく、うん、一番手っ取り早いのは、はい、携帯。あ、携帯でも、アプリでもある。うん、テトリス系みたいなのあるから。なるほどね。パズル系。はいはい。あ、でもね、パズルでもね、そう、落ち物系僕苦手なんだよね。
わがままだなわがままだなどんな感じのじゃあ、だからそのなんだろう、ね、うん、頭使う系頭使う系ってなんだ、なんか頭の良さげな答えだったね。え、違う違う、あの、ね、そ、頭使うって言ってもその、うん、知識を使うんじゃなくて、うん、こうひらめきとか、うん、そういうなんだろう、そういうやつあるじゃないですか。IQ が高そうなやつ？え、違うな、ああなんだろう、なんだろう、いやでも最近全然見てないからなんて説明したらいいかもよくわからないので。じゃあ、あの、うん、図形で言うと、はい、平面か立体か。それちょっとどういうことそれ？よくあの昔の小学校、うん、はい、中学校の時とか、うん、あのそういう IQ 検定みたいなのかなんかわかんないけど。はいはいはい。そういう図形の問題でこの図形と同じものを右の3つから選べみたいなのあったじゃん。はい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 。それが、ね、うん、平面のものなのか、それとも、はい、あの四角いこう立体の図柄が書いてあってどっかこう欠けてあってっていうような、それのまあ立体的な図柄をこう見極めるのが楽なのか。どうだろう、楽かどうか得意かどうかは分かんないけど、うんうん、あの好きなのは立体の方ですね。おお、なるほど、うん、じゃあ立体的なパズルとか好き？立体的なパズル、まあ多分、ああそう、うん、まあ基本的にパズルは好き。ね、ああでもただのその、うん、まあなんだ、すごいシンプルな一般的なジグゾーパズルみたいなのは、うん、まあ、別にそんな好きっていうわけではないけれども、ああ、うんうんうん、立体なあるのよ、立体的なパズルって、ああはいはいはい、ブドウとかね、クマの形したやつとか、うん、それも透明なやつなのね、はいはいはい、だからまあ最初は何がなんだかさっぱり分かんないのよ。はいはいはい、はい、でも完成すると、うん、ちゃんとそのものになるのね。あ、透明だけどちゃんと、はいはいはい、まあ、色はついてるんだけど若干、うんうんうん、そういうパズルを作ろうと思ったらそういうのはできそう。あ、うんうん、やれんじゃないかな。おお、そっか、じゃ平面より、まあ、2次元より3次元ってやつか。まあうん、そうかもしれない。 あとあのあれです、うん、なんかこうなんかなんかちょっと高度な知恵の輪みたい、知恵の輪じゃないけど、うんうんうん、なんかこれをこう分解しましょうみたいなやつ、うんうんうん、ああいうのもまあ結構、うん、そう、前ね誰かがねうちに置いてったんですよ、うん、なんかあのなんかヨドバシかどっかで買ってきたとかっつって、うん、で相当複雑で、うん、そうでこれは超難易度高いからっつって、うん、でも当時ね全然ちょっと本当全く時間がなくて、うん、あのほぼほぼいじってなかったので、うん、未だに全く解けてないんですよ。そうなんだ。そう、あれどこに置いたっけな、すごい置きっぱなしにして帰っちゃって。へえ、うん、あでも知恵の輪は面白いよね。うんうん。うん、へえ、あそういうのが好きなのね。まあそうですね。はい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 。そっかそっか。全くやってないですけどね。そうなんだ。うん、まあ、でも、うん、あのたまにこう仕事の合間に、うん、そういうのをやると。多少脳は鍛えられるんじゃないかな。なるほどね、うん、そうか、うん、そうか、なんかやろうかな、うん、やってみるといいかもしれないよ、うんうん、そうか、いやでも頭をさ、頭はでも、うん、こういつも逆に使ってるから、うん、そうだからこうなんか休憩の時は、うん、なるべく頭を使いたくないみたいなね、あそういうことになっちゃうんだけれども、うん、そうだけどそういうそういうね、うん、そうね、なんか脳のためにいいような頭の使い方あんまりしてないので。まあ、仕事でストレス溜まる使い方だからね。そうそうそう、そうですね、うん。そうだな、うん。うん。なんかやろうかな。そう、楽しみながら、できるやつ、うん。なるほど。うん。はい。うん、そうすれば全然、うん、脳も疲れないし。うん、うん、うん。うん、そうですね。脳のシワなくなっちゃうよ。ああ、まずいわ。まずいわ。なくなっちゃうから。どうしよう。なんとかしなきゃ。なんとかしなきゃ。うん。せめて昨日何食べたか思い出せるようになるな。そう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 。でちなみに昨日は、うん？昨日はね、ね、なんだろう。昨日、何ですかね。朝は別に思い出さなくても絶対バナナと青汁で決まってるからいいんだけど。うん、夜とか何食ったんだろうな、俺な。夜。まあ、出かけてたとか。いや、昨日はね、出かけたけど帰ってきた。帰ってきたから。てか、そもそも昨日何曜日ですか？
今日収録があれなので大丈夫、うんうん、リビルタイム収録今日があれだから昨日が赤い日ですね、赤い日ですね、うんうん、赤い日は、うん、あれそう、あそうさ俺出かけん赤い日の前の、青い日がうちライブだったので、うんうん、青い日の次の赤い日にあそうそう出かけて、うん、夜は遅めに帰ってきて、うん、何食べたんだっけ、そこまで遡ってんのに、なんだっけ、あれなんか、あ、うん、そうそう、なんかね、うん、なんだっけ、なんか冷蔵庫の中に、例によって溜め込んどいた、うん、なんか、魚の揚げ物みたいなやつ作ってました。はい、よかったね、思い出せて。うん、思い出してよかった。思い出してよかったけど、それが何なのかがいまいちよくわからないで食べてるからね、いつもね。何フライとか何か書いてないの？なんかね、不思議なやつだった、買った時に。だからなんか、買った時にって普通書いてあるじゃん。買った、そう、書いてあるんだけど、なんか普通のなんかアジフライとかそういうあれじゃなくて、うん、なんかちょっと創作料理っぽいような感じの惣菜。うん、そう、なんか大葉とチーズだと、元々の境が何だったんだろうな。わかんない。で、ああ。ワカサギのとかさ。違う違う、そういう感じじゃない。じゃないの？うん。なんだったか忘れたけど。はいはい、そんなのを食って、だけどそれだけじゃないな、もっとなんか食ってたけど何食べたんだかあれ忘れた、まあいいや、やっぱ鍛えなきゃダメね、うんうん、脳もね、そうですね、水こぼさないようにね、危ない おじいちゃんだ、おじいちゃんだ、そこまでになったらもう面倒見きれませんよって、よぼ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 この年でみたいな、危ないからこれキャップをちょっとよけておこう、うん閉めときゃいいじゃん、閉めるとほら飲むときめんどくさいでしょ、うん、あーそれがダメなんだよ、えダメですか、ね、そのめんどくさがりがダメなんだよ、あー僕超絶めんどくさがり屋なものでね、あーそう、うん、でもだって万が一倒れて、はいはい、水が全部な、そう、それはまずい、こぼれたらってなったら、そう、それはまずい、やっぱキャップしとかなきゃいけないし、あー、はい、まあね、なんでこういう あの公共の面前でっていうか電波を使って怒らなきゃいけない、大丈夫です、リビドタイムそういうもんですから全く問題ないです、いやー、はいはいはい、はい、うん、そんなね、そうね、うん、この辺は面倒くさがらずに行こうよ、うん、うんうん、そうだね、うん、そうだね、そう、自分が悲しむだけだよ、ああそうですね、うん、うんうんうん、いやあかんあかんあかん、ね、あかんよ、うん、だってそう、この間、うん、そう、ちょうど青い日にライブだったんですけども、うん、そのライブ行く時にあのさ、うん、あのこうあれ青い日だっけ、そうです、青い日ですよ、あ違うわ、違うよ、その前の日だよ、青い日の前の、そうだそうそうそう、そうだそうなんだよ、やべえ。やばいな。だ一瞬私、あれと思って。あれちょっと待って、じゃあ、うん、じゃあ、うん、あ、じゃあ俺違うな。出かけたのがライブの次の日で青い日だから、うん、昨日の赤い日俺何やってたんだろう。えぇ、ー、あれそもそもそこからか。あれ本当になんだ、そうだよ。だって赤い日じゃないよ。その青い日の前の日に、ライブがあるっていうのは知ってて、そうそうそう。仕事が終わったら、うん、早く終わったらいけるかなって思ってたんだけど、はいはいはい、うん、結局私はスタジオには10時半ぐらいまでいたから行けなくて、でせめてものって収録の中で、うんうん、ボンディスウェイをかけたのよ、 ありがとうございますそこでみんなで、はい、もう聞いてみたいな感じでね、ちょっとブツブツ文句言いながらねかけたわけですよ、なんでこんな日にやるんだよ、こんにちは、そうそうそうさせん本当に、まあ、それだから、うんうんうん、平日だなっていう記憶はあったから、そうだよ、うん、そうですよ、金曜日ですよ、そうそう、金曜日でライブの次の日の青い日にいろいろ用事があって出かけて、うんうんうん、あれ本当に昨日俺何やってたんだろう、嘘、やべえ、じゃあそのなんだ、うん、そのなんか魚のなんか食べたのも実はそれ青い日かな、うん、ほらほらほら、あれ思い出せ、あれ思い出せあれあれ、いやー恐ろしいですね、時の流れ記憶ないじゃん、すっかりないじゃん、やべえ、本気でやべえ、やばいなー、やばいわ、やばいわ、あれかな、ちょっと頭の中だけでこうトリップしてたかなんかだかな、うん、昨日一日、はいはい、そうかな、いやね、うん、そうかも、うん、とか違う時の流れに行ってたのかもしれないかもね、もうね、そうか、やばいなそれな、やばいな、うん、まあまあまあ、うん、まあ大丈夫どうだろうな、丸々一日の記憶がないってことはまずないよ、だって
うん、そうね、うん、そう比較的青い日はなんかそこそこ覚えてるんですよね、うん、だけど昨日の赤い日の記憶あれ朝何時に起きたとか、うん、そこでまあ家の中で何かしたとか、はいはい、ちょっと近所にお買い物に出かけたとか、あれどうだったっけね、仕事してたとかは、いやそれはなんかやってんですけど、あの、うん、多分だからあのうん、うん、特殊なことじゃなくて通常業務のなんかやってた、普通にあの、うん、午前中とか昼過ぎまでは、うん、普通に歌練やってたのは何やってたかも覚えてないんですけど確実にやってた。マジで。うんうんうん。そう。で、そう夜はだからあれああそうかいろいろ曲作りの続きをやってたのは昨日かな。でもそれ一昨日も俺やってたような記憶があるから。そう、あ、そう、あのね、曲作り始めるとですね、うん、あの、あれなんですよ、こう、どんどん続き続きでやっていくんで、うん、あの、いつの作業だったかが分かんなくんで、毎日何かなんかやってると、うん、そう、そう、それがいつか分かんないみたいな感じだから、うん、そう、あ、分かった、だからあれですよ、あの、ひなたさん大丈夫、僕悪くない。大丈夫大丈夫そう、あの、僕の中で、あのね、今週はね、その、青い日と赤い日がね、繋がって1日になってたの。なるほど。うん。二日で一日か。そうそうそう、そういうこと、そういうこと。二日で丸々。そうか。そういうことにしとくか。よし、俺悪くねえ。かわいそうだからな。うわ、哀れまれてる。いやー、そんなんなっちゃうか。いやーねえ。それはいかんな、でもな。いかんな、いかんな。ちゃんと一日は一日として過ごすようにね。うん。いくらね、しないとね、うん、曲作りの最中であってもね。うん。うん、じゃないとね、あの、人としての、この体内時間がね、そうそうね、危険になる。危険ですね。危ないですね。やばいやばい。いやいやいや。いや気をつけよう。うん、気をつけなきゃダメだよ。そら何のお魚食べたかもわかんなくなっちゃうんだよ。わかんないわ。わかんない。それはわかんない。本当にね、うんうん、青い日と赤い日の夕食になり、どっちもうちで食べたのは間違いないんだけど、うん、どんだったか全然覚えてないわ。ああ。じゃ、ちなみに、はい、まさかとは思うけど、うん、今日お昼ってご飯食べました？あ、昼はね、うん、食べた。昼は、うん、何食べた？食べた。なんだっけ、昼だよ、数時間前だよ。ね、そう、これは覚えてるわけではないけど、まあ、うん、プロテインはトレーニング後に飲んだので、それはまあ確実で、うん、その他に大概なんかその炭水化物は一品取るんだけど、うん、なんだっけ今日は、ちょっと待てちょっと待て、あれ本当になんだっけ、うんとね、いや絶対思い出すよ。ね、ちょっと待てよ、今日はまだまだ誕生日迎えてないでしょ。いやそれはね、それはもう忘れたい。そこ忘れたい。もう本当4月とか来なくていい。だからまだ30代のはずなんだけどな。うん、そうなんですよ。ね、ああそうだ、今日はあれだ、あの焼きそば、焼きそば、あのうん、中華焼きそば、五目焼きそば、うん、そうだった。ちょっと時間かかったね。かかったけどよし思い出した。思い出した、ね。よし大丈夫だ、まだいけるぞ。まあ朝はいつも同じものでしょ。そう、同じものだからね。うん、うん、はいはいはい。そっか、まだギリギリね。まだギリ。うん、はい。そっか、でもな、その前の日のね夕飯が覚えてないっていうのかな、危険だな。いやー。うーん。当日はまあいいとしてもね、うん、うん、ギリギリセーフ、まあちょっと危なかったけどね。いや思い出しましたよ、うん。まあ数時間前に食べたものを思い出すのに1分以上かかってるじゃん。え、おかしいな。おかしいよ、やばいよ。やっぱこれは脳みそ鍛えなきゃ。そうですね。うん。よし、なんかやるかな。うん。ね。なんかやろう。はい、そう、なんかやらないと、いろいろ危ない、うん。そうだよ。そう、そう、そう。だって危ない、そう、危ないで思い出す。なんで、うん、そう、なんでその土曜と日曜、なんで日曜が一日空いちゃったのが出たかって言うと、結局ほら、なんだ、土曜日ライブだったじゃん、みたいな話をしてさ、そう。うん、で、ライブの時に、うん、まあ、結局金曜日ライブですけどね、うん、ライブ行って、うん、家出る時に、こう、かけ忘れとか、ありますよ、ね、そういうのって。ないよ。え、ないかけ忘れはないよ。ない。うん。素晴らしい。今のところはない。素晴らしい。大丈夫。あ、そうなんだ。いや、僕、うん、ほどほどあるんですよね。あ、危険。
そう。何そのほどほどって。ほどほど、ほどほどあるんですよ。ちょいちょいあるんですけれど、うん、この間はね、だから鍵かき忘れぐらいだったら、うん、あ、またやっちったぐらいの、うん、うん、感じだった。でいいんですね、うん、だけどこの間はね、うん、やぶなかったわ。こうまあ、車でこう家から出るわけですよ、うん、で、うちのガレージからこうバックでブイーンと出て、うん、でそこで、道路出てからこう前進していくわけですね、うん、で、前進してこう行くときに門の前を通るんだけど、うん、その時にこう玄関の方が見えるわけですよ、うん、まあ、見えるっていうかこう振り向かないと横見ないと、まあ、当然見えないんだけども、うん、なんかあの時はふとね、うん、まあ、これがまあ世に言う虫の知らせってやつですね。ほうほう、うん、なんかおちょっとまあ、あいつは今玄関見とけみたいな、うんうん、なんかこう天から声がね、うん、はい、聞こえたような感じで、うん、なんかふと、うん、普段だったら別にそこで玄関見ないんですけど、うん、なんかわかんないけど直感的に、うん、右をクッと見てですね玄関を見たんですよ、うん、そしたら何があったかというとですね、うん、玄関のドアがフルオープンだったんですよね。いやあ、危ねえと思って、いや本当に。さ、うん、一回さ、うん、一回さ、2、3日ぐらいさ、うんうん、全く仕事をせずに、自由に遊ぶ時間作ろうよ。そうね。それちょっと危険。確かにね、うん、最近いろいろ脳みそ的にすり減ってんなとは思ってはいるんだけど、うん、いやー、そう、なんか、うん、ドアが開いてたの。ドア閉めるの。危ないよ。いやー、その天の声があってよかったよ。あってよかったですね、うん、本当にね。ダメダメ、一泊二日でどっか行きなさい。行きなさいって。行ってこようかな。本当だよ。いやー。ダメダメ、何も考えずに、ただぼーっとするとか、うんうん、何かこう、趣味とかで癒される、そういう時間を作んないと、うん、ちょっと頭の中一回リセットしなきゃ。あー、なるほどね。うん。いやー、でもなんかね、そうしなきゃなと日々思うんだけれども、うん、なんかそういうのできないんですよね。それは、うん、作り方。作り方、そう、あ、そう、違うの、でもさ、うん、気になっちゃうの、こう、うん、なんかワーカホリック的なあれなんで、うん、休めない、なんかやってないと不安でしょうがないみたいな、うん、うん、それはわかる、私もそうなの、うんうん、結局自分が休みの日でも、うん、家で何かしら携帯見ながらチェックしてたりとか、うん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 、そういうことはするから、はいはいはい、だからしょうがないんだけども、うん、でも、うん、そこはもう、うんうんうん、この日までに例えば出かける2日ぐらいね、うんうん、ここに絶対出かけるぞって決めて、はいはいはい、それまでに、うん、その2日分の仕事を終わらせとくのよ。そうね、うん、うん、そうね、もうそれで決めて、うん、やんないとどうにもいかないから。そうですよね、うん、いやー、この日でもう帰ったらまた、うん、こっからやればいいやって、もう自分の中で、うん、もう決め事を作っちゃうのよ。そうね。そうすると、切り替えはできる。ああ。うん、明日行ったら、じゃあ、明日戻ったら、帰ってきたら、じゃあ、ここからスタートしようっていうふうに、思い込めば、大丈夫。ちゃんと、その分は、二日間は休めるから。そうか。うん。そうか。それ一回やってみないとね。そうか。ダメだよ。そうか。うん、やろうかな。そう。うん。一回まずそれで実績を作って、ね、あ、できるなっていうの分かれば、あと自分の中での切り替えがうまくできるようになるよ。うん、なるほど。うん。まず一回やってみる。ああ、そしたら玄関のドア閉め忘れなくて済みますね。済む。すみません。まあその休むためにお出かけするために閉め忘れちゃいけないけど。あ, ありそう。いやね、僕ね、そう、なんか一回やると何回か続くんで。それ危険。うん、そうだよね。うん、そう。お財布もそうだもんね。そうそうそう。そう。財布よく本当ね、サザエさんみたいなことね。うん。そう、財布忘れて買い物に行って、本当よくあるんですけどもね。まあね。うん、もうだからね、家出る前に、閉め忘れないような工夫をする。うん、例えば、うん、ドアの上の方、引き戸ど、こここう、ドア、ドア的な。普通のドア。ドア、はい。こういうね。はいはいはい。あれってあれついてない自動でパタンって閉まるやつ上に。え？何それ？え？普通のドアは上についてるけど、ちゃんと自動で戻るやつ。あ、まあ、完全に開き切っちゃうとそこでストッパーかかっちゃうけど。あ、そうそう、うちのは、うん、そう、なんかまあ、中途半端な感じで、まあ、なんか自重とかで、うん、まあ、ある程度、
自動で閉まるんですけども、うん、あのでも完全に開け放っておくと機嫌がいいと開けっぱなしなんですよ。ああああ、そうだから、うん、そう。機嫌がいい。逆に、あの、荷物の搬入とかしてて、うん、あの、開いてて欲しいのに、勝手に閉まりやがることもある。うん、あけれど、機嫌がいいと、逆に、うん、ずっと閉まらないので。いや、その時は、なぜか機嫌が良かったの。なぁ、でもこう、そういう時に限ってしまってくれりゃいいのにさ、さ、まあね。そう。そうか、そうか。うん、だかそれって、あの、調節できんだよね、上のね。ネジの締め具合でってあ、うん、いう話はねちょっとちらっと聞いたことがあったから、はいはい、まあそれをなるほど、ね、もうちょっと強力なものに、うん、バネの強力なもので付け替えてとか、はい、まあ、よく売ってるからあのホームセンターとかで、それでパーンってすぐ閉まるようにするか、はい、うん、なるほど、うん、よし、とりあえず開けっぱなしはまずいからな、さすがに。そうだよ、せめて戸を閉めようよ。そうね。うん。そうそうそう。危険だな。そう。危ないな。はいはい。よし。うん。よし。頑張ろう。うん、あとはもう、最近の力に借りるしかないよ。うん。セコムとかさ。あ、なるほどね。うん、はい。空いてます、みたいなね。はい、よし。もう、危険だよ、本当に。気をつけよう。はい。うん、そんなことしてるうちにやべえ尺がどんどんなくなってきました。はい、何の話してるの、はい、もうねなんだかんだ1分ぐらいしかありません。やばい、はい、やばい、うん、そう告知しなきゃ、はい、告知、はい、今度日曜日です、うん、はい、3月6日日曜日、リビードですけど久しぶりに、相当久しぶりに、フックでライバーズ、フックの方で、やります、うん、はい、何時だっけな、夕方5時ぐらい5時半ぐらいのスタートだったような気がします。はい、リビード的には、7時15分からのスタートです。仲良くしてますですね、アスラっていうね、ロックバンドがありまして、そこの、あの、レゴ発のイベントでございます。うん、はい。ぜひぜひ、久しぶりの、フックでございます。うん、これを逃すとですね、リビード多分しばらく2ヶ月ぐらい空く可能性が、はい、ありますので、うん、ぜひ、皆様、はい、ね、フックの方に、はい、いらしていただけたらなと思います。よし、言い切れたかな、はい。いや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 、これで締めないとみたいなね。そうだね、あと編集で。なんとか、うん。はい。はい、ということでですね、今週は、もう準レギュラーになりつつあります、稲田さんに来て。はい、頭の体操頑張ろうということでね。頑張ってね。はい、頑張ります。うん、はい。では、そんな感じで、皆様、また、来週も、この時間、ラジオでお会いいたしましょう。では、また来週、バイバイ。